僕らは人の形をしています。人の形と書いて人形と読みます。でも僕らは感情を持っています。もし本当に人形になれたら、どんなに辛いことだってきっと苦じゃないんだろうなと時々思うのです。それでもこんな人の形たちが生きていけるのは、世界に一体しかない、いや一人しかいないオリジナルであることが誇りであるからで、こうして今俺が喋ってる間にも、悲しみに打ちひしがれてる人、歓喜に満ち溢れてる人、失恋して泣いてる人、新しい恋が芽生えた人、ただ無心に時が過ぎるのを待つ人、生き絶える人、新たに誕生する人、オリジナルが生み出すオリジナルの感情がそれぞれ交錯し合い、でも見上げる空はみんな一緒なんです。ゆえに僕らとこの会場にいる君たちの見上げる空も一緒です。今夜は共に楽しいひとときを、人形演説を始めます。
ちらをもしかしたら私は知ってるの、私はちっともあなたじゃないのに。
Yeah.
もし仮に自分が死んでしまったとして、今まで親友だと思ってたやつが笑ってて、今まで自分の敵だと思ってたやつがものすごく悲しんでたら、君たちはどう思いますか？いずれその目で真実を確かめる時が来るでしょう。キチガイ TV。
ていたこと衝撃でやっと気づきました。これはお前のロボットじゃない。
Shoot.